こんにちは、ムネです。今回は eFootball コインを無料で増やす方法を紹介していきます。このチャンネルでは普段星1から星3の優秀な選手を紹介していまして、皆さんはコスパのいい優秀な選手を無課金で集めている方が多いはずです。そのため今見てくれている方のほとんどは課金したことがないと思います。しかし、たまには課金してガチャ引きたいと思ったことが一度はあるはずです。課金してでも星1選手用のトレーニングプログラムを集めたいという方もいるはずです。そこで今回無料で課金してエピックやショータイムのガチャを引くやり方を紹介していきます。はい、この動画の目次です。まずは以前このチャンネルで紹介した無料で課金するやり方をおさらいしていきます。一つ目は LINE ポイントを活用したやり方。二つ目はモッピー。三つ目は Google アンケートモニター。今まではこの三つを紹介してきました。はい、二番目に行きます。今日紹介するやり方はトリマというアプリ。トリマはモッピーと同じくポイントサイトなのですが、歩いてポイントが貯まるというところが大きな違いです。はい、ここからはポイントの貯め方と交換について詳しく見ていきます。ポイントの貯め方は主にこの7つになっています。1つ目は移動。10キロ移動するごとに1タンク貯まり、1タンクあたり広告視聴すると60マイル、視聴しなければ15マイルもらえます。1日50タンクまでなので、移動だけで最大3000マイルも貯めれますね。2つ目、歩数。店舗ごとに広告視聴で60マイル、もしくは見ずに15マイル、1日の上限が1万歩ですので、最高600マイルまで貯めれますね。この歩数は真夜中の3時にリセットされるようです。1000歩行っていても3時過ぎるとゼロになっちゃうので、マイルの取り忘れには気をつけたいですね。はい、3つ目、アンケート。まあ、これは大体100から多いものだと3000。毎日新しいアンケートが追加されます。古いアンケートは回答期限が切れてアンケートできなくなるので、まあ、これも早めにやって取り残さないようにしたいですね。4つ目、ミッション。これは有料の会員登録やクレジットカード発行などをすることで大量にポイントゲットできるものです。学生の方はなかなか手を出しにくいですが、無料アプリのインストールやインストール後のミッション達成でも大量にポイントもらえるようで、チャンスは十分ありますね。5つ目は買い物。皆さんは楽天やヤフーショッピング、サッカーやってる方だったらスパイクをカモで買う方もいるかもしれませんけど、それをトリマのアプリを経由して買うと、いくらかポイントがもらえるというシステムですね。いろんなサイトを使って買い物するよという方はお得ですね。はい、次はゲーム。ゲームやクイズに答えることでマイルがもらえるようです。最後はランキング。マイルの獲得数の順位によってマイルがプレゼントされるようです。まあ、これは毎週ランキングが更新されて毎週チャンスがあるようなので、ポイントをたくさん貯めたいと意気込みがある方は上位目指してみてもいいんじゃないでしょうか。はい、マイルの貯め方がざっくり分かったところで何に交換できるのか、いい人に派遣する以外にもいろいろありますので見ていきます。移動や歩数でマイルを稼ぐのに、まあ、移動のスピードを上げたり歩数上限を上げて効率よくするためのものですね。二つ目、他社のポイント。Amazon ポイントや Apple ギフトカード、Google Play のギフトコードなどに交換可能です。三つ目、商品引き換え券。ファミマやローソン、サーティワンなど、買い物券がもらえます。まあ、課金するよりもコンビニで買い物したいという方は、まあ、ここで交換してもいいですね。四つ目は着せ替え。トリマアプリ内にキャラクターがいて、それの服などを着せ替えできるというものですね。まあ、着せ替えしても何も変わらないんで、課金したいという方は気にしなくてもいいですね。はい、最後、五つ目は寄付。森林保全団体や国境なき医師団へ寄付して、ウクライナやトルコの地震の支援ができるようです。はい、実演ということで実際にやってきたものを画像を使って解説していきます。はい、僕は Amazon をよく利用するので Amazon ギフトカードを選択します。交換申請へ進むをタップし、ボックスにチェックを入れて口座解説をタップ。はい、このような画面になり、マイルをドットマネーに交換していきます。今回は36000マイルを300マネーに交換します。マネー数を入力し、交換してステップ2へ。本来ならここから数日後にポイント交換できるはずですけど、制約があったようで交換できなかったですね。おそらく1万マイルですかね。皆さんは移動や歩数、アンケートをサボらないようにしてください。1万マイルと聞くと多いように感じますけど、ちゃんとやっておけば意外とすぐ貯まりますね。はい、今回は eFootball コインを無料で増やす方法を紹介していきました。課金をしてより eFootball ライフを楽しんでいきましょう。またガチャを引いて当たった選手を教えてほしいです。はい、以上であります。バイバイ。